今は私にできることをやる。私の特技は肉をそぎ落とすことです。エレン、待ってて。今すぐその汚いところから出してあげる。いいだろう。俺がこの決断を食いることはない。決して。務めるべきは迅速な行動と最悪を想定した非情な決断だ。自分を信じるか俺たちを信じるか、最後に選ぶのはお前だ。最初から自分を信じて巨人になっていれば、俺は巨人をこの世から一匹残らず駆逐してやる。この女型、こいつを殺す。僕はそうしなきゃいけない理由が理解できたら、死ななきゃいけない時もあると思うよ。僕もずっと海が見たかった。おじいちゃんがくれた本にあった壁の向こうにある海が。何かを変えることのできる人間がいるとすれば、その人はきっと大事なものを捨てることができる人だ。人類存亡はこの一戦にあり。我らが自由のために今こそ心臓を捧げよう。敵には全てを捨て去る覚悟があった。まさに己ごと巨人に食わせ情報を抹消するという覚悟かな。と、誇り高き壁の民よ、この世界の真実を知りたくはないか。アニ・レオンハート、近くの町を守る憲兵団の一員さ。まったく
傷つくよ。あんたたちはいつから私をそんな目で見るようになったの？大きな流れに立てつくことがどれだけ勇気がいることか知ってる？